今度の3番線からの快速東京行きはただいま稲城にて停車中。運転をする区間は現在ございません。お客様にご案内いたします。続いて2番線には千葉行きが到着となります。なお現在まもなく1番線各駅停車三鷹行きが入ります。案内列車黄色い線までお下がりください。2番線には千葉行きの到着となります。2番線には千葉行きが到着となります。